前半2つチョコレート系だったので、これシナモンどんな味かな。シナモンだな。これもしかしたら乳糖辛い俺とかは後でお腹張ったりするのかな。まあ後でこれちょうどなると思うからすぐね。で今んところ別にお腹張ったような感じはしないです。Welcome to Big Hide チャンネル。今日はご覧の通りハイプロテインシリアルということで、アメリカの朝食大人も大好きシリアル、それがなんとハイプロテイン高タンパク質ということでスーパーに行ってピックアップしてきたこの 1,2,3,4,5 ブランドね。こちらからマジックスプーン、そして、カシーゴー、これがラブバード、そしてトゥルーリーシリアル、そしてスリーウィッシュズということで5種類のハイプロテインシリアルをこの、ソイミルクね、普通のミルクこれ飲めないので、ラクトースフリー乳糖入ってないミルクだと飲めるかもしれない。今日たまたまこれソイミルクあったのでこれをかけて食べるということで、それでは早速試食していきましょう。このクリアのタッパー上だけどね、これ書きながらどういう忘れちゃうからどういう感想かね書きながら。でまずはこのマジックスプーンで、マジックスプーンはサービングサイズが1カップだね。 37g か。1カップトータルカーボハイドレート 14g、 そしてプロテインが 13g、ね、ファットが 7g。 これ味はチョコレートチップクッキー、チョコレートチップクッキー、これですね。そんなたくさん食べない。これ全部食べなくちゃいけないからな。とりあえずこれだけちょっとずつ食べていくしかねえな。こんなもんだな。ケトフレンドリーということで、これはミルクプロテイン、カゼインだね。ではいただきます。一番最初だからね、有利だよね。フレッシュだからうまい。こちらマジックスプーン、このサイズでこれはさっき言った通り1カップが1サービングで、5カップ入ってるそうです。それで値段が$8.99。1カップで 13g だからね。だから大したプロテイン量ではないな。ちなみにまだこれ1食目というか、これが今日のこれ何も食べてないので美味しいです。お腹空いてるからね。だから結構な量だな。これ1カップはないと思うけど、あとこれの2倍ぐらいだから1カップは食べれないね。これ今日これ全部食べなくちゃいけないから、もうちょっと少ない量で試さなくちゃいけない。これ入れちゃったからこれ全部食べるけど、ちょっとこれが最初これがベースになるけれども、これが普通のいわゆるハイプロテインじゃないシリアルと比べてどういう違いがあるのかいまいち分からないけれども、とりあえずこう食べないと他と比べようがないからな。それほど甘くないチョコレートチップクッキー、甘さ控えめで美味しい。これが朝ごはんっていうかミールワンだったらなんかちょっと寂しい感じはするが、ソイプロテインにプロテインを混ぜて取るとさらに 20g ぐらいプロテイン取れるわけだから、それと 30g プロテインだから十分だよね、1食分としては。美味しかったです。そして次、同じブランドのピーナッツバターもあるね。マジックスプーンで、マジックスプーンの特徴もう一回、ミルクプロテイン、カゼインだねが原料だから、これもしかしたら乳糖辛い俺とかはもしかしたら後でお腹張ったりするのかな。後でこれなると思うからすぐね。で今んところ別にお腹張ったような感じはしないです。美味しい。評価10評価としたら、そうだな、ちょっと難しいけど、$8.99でしょこれで。
全くもまあどうなの、8にしようか。10評価の8。まあとりあえずこれがベースになります。次はカシゴプロテイン、チョコレートとピーナッツバター。じゃあこっちはこれチョコレートクランチ食べようか。でこれなんかこう見た感じちょっと感じが違うな。見た目がさっきのは本当にシリアルって感じだったけど、これはいろいろファイバーが入ってんだな。ファイバーが多いっていうことで、でこれは4分の3カップなのか、サービングサイズが。さっきの1コップだったけどな。これでプロテインが 10g。 プロテイン若干少ないだけどカーボが多いです。 34g。 ファイバーが 10g ということで、もやや炭水化物が多めのシリアルになってきますね。でボールを変えて、さっきの反省を生かしてやや少なめで、まあ、見た目もなんか違うよねこれね。明らかにこっちの方がちょっとなんつうの、明らかに普通のシリアルというよりは若干、まあ、繊維質が多そうな感じその表現が分かるか分かんないけど。でシリアル食べる時なんかふやかして食べるのが好きなの。俺は結構このまだクランチーな感じを残した状態で食べるのが好きだけど、まあ完全に浸して食べるのが好きな人もいるよね。テクスチャー全く違う。歯ごたえがすごいやっぱ繊維質が多いということで、結構固めなので、これはなんかちょっとふやかして食べた方が食べやすいかもしれない。硬いです。美味しい。好みあると思うけど、さっきのマジックスプーンはまあ普通のシリアルっぽいしさ、これはなんか健康的なシリアルっぽい。ファイバーが多いっていうのは、俺はファイバーは別にギャスパリのプレバファイバー取ってるけども、ファイバーを食事で補いたいという人にはもうどうしてもクリーンなダイエットしてるとファイバーって足りなくなりやすい。美味しい。これまた違いますね。これ好みがあると思うけど、はしごプラントベースプロテインです。これはで、この箱で$8.49ということで、どうだろう、俺のこのテクスチャーが結構固めのマジックスプーンの方が俺は好きかもしれない。だからこれももちろん好みがあるからね。俺はこれまあ7かな、7点つけました。それでは次、ラブバード。これはミルクプロテインだね。内容、サービングサイズが1カップ 38g でプロテインが 11g。 なるほど。そしてカーボが 14g ということで、今のところこの3つはマジックスプーンが一番ハイプロテインだね。マジックスプーンが13か、カシゴが10、そしてこれが11ということで、こっちはちなみにもう11か、両方の味。どういう味なんだろうこれは。シナモンとココアということで、さっきのチョコレート系だったらシナモンいただこうかな。でラブバードは$9.99で若干$1ぐらい高いですね、他の今までの2つと比べて。これは見た目はまあ普通のシリアルですね。それではラブバードはミルクプロテイン、カゼインです。でさっき言ったプロテインが 11g ということで、これは味は、シナモンね。まあ前半2つチョコレート系だったので、これシナモンどんな味かな。シナモンだな。はいはいはい。じゃあでも食べたいね。なるほど。シリアルを浸して柔らかくして食べたい人の気持ちは分かってきた。結構な量食べるとやっぱ硬いと顎が疲れる。これだけどなんか可もなく不可もなくですね。甘さはまあシリアルってそういうもんなのかな。甘さは味はシナモンの味するけどそんな強くないから飽きないかもしれない。これで1カップで 11g でしょ。だからまあ我々にとってやっぱり
1食20から30グラムは欲しいわけじゃない。でまあ大体俺の体重の2倍、まあ90キロだから今180グラム取るとしたら、それは例えば5食に分けたとしたら、まあ180割る5食でしょ。だからまあ36グラム、まあそれプラストレーニング前中後のサプリも取るから、まあ25とかは取りたいわけじゃない、1食で。だからこれ1カップ取って11グラムだから、あと10グラム以上足りない。もう15グラムぐらい取りたいわけだから、まあこのプロテインシリアルだけでプロテイン補給しようとするとちょっと無理があるね。これやっぱりプロテインをこう混ぜちゃうとかね、プロテインパウダーをする必要があるね。だからそれだったらシリアルは炭水化物源として割り切って、別に普通にこのソイミルクにプロテインを混ぜて入れた方がいいんじゃねえかという話になりますよね。ちなみにこれ普通のシリアルっていくらなんだろう。申し訳ないけど普通のシリアル買ったことないから。ケロッグとかはまあ内容量によるけどね、まあ、3ドルから6ドルぐらいで、高タンパク質シリアルはやっぱりその2倍以上はするわけじゃないね。だからそれを払ってこれかなそれを払ってあえてプロテインハイプロテインシリアルを食べる必要があるのかということにはなるよな。まあこれがラブパード点数7かな。この間マジックスーンがちょっと高く、やっぱマジックスーン良かった。一番最初だからやっぱりアドバンテージはあるけどね、7ということで。次はこのトゥルーリー。じゃあこちら終わったので、ちょっと下がっていただいて、このトゥルーリーシリアル。これは黒いパッケージ結構目立つよね。1カップでカーボ11グラム、炭水化物若干少ないね、11グラム。そしてタンパク質18が一番高い、これ18グラム。まあ値段も10ドル99ということでやや高めだね。なるほど。この黒いパッケージはなんかハードコアな感じ。18グラムプロテインというかすごい強調されてるね。ココアとチョコレートピーナッツはチョコレートピーナッツバターいただこうか。これは今までの中では最もプロテインの含有量が高いので期待できるね。見た目も今までの3種類、カシゴ以外は全部普通の、例えばね、俺ら日本人でも知ってるケロッグとかね、ああいうプロテインのシリアルとまあさほど変わらないよね。日本でシリアルを朝ごはんにしてる人なんているんだろうか。俺は子供の頃はシリアル、まあ、食べたことあったけど別に好きじゃなかったな。食べるっていう習慣はなかった。パン食だったけどね、うちは朝は。よいしょ。ではトゥルーリーシリアル、これはこれウェイプロテインなんだ。唯一今までのこの5種類の中では唯一のウェイプロテインということで、ウェイプロテインアイソレート、ウェイプロテインコンセントレートの、まあ、ミックスだろうけどね。これ明らかに甘いです。甘めが強い。まあなんか今までの製品は味結構あえてだと思うけども甘さ控えめだ。これ甘い。インパクトがすごい。これ美味しいな。これ明らかに美味しいです。若干高いだけあるな。これはねちょっと舐めてた。うまい。やっぱり全然違うわ。これだったらなんか食べる気するな。で18グラム入ってるしね。なるほど。これはね間違いなく今までの中で最も美味しい。でしかも一番プロテイン高いので、まあ10点満点中10点つけちゃおうかな。これ10ですね。もうこれが最終の最後の3ウィッシュズを待たずで、3ウィッシュズね、まあこれトゥループロテイン、やっぱこの箱が黒でなんかやっぱりハードコアなマーケティングなんだろうが、
でこの最後の3ウィッシュズはねこれ一番安い5ドル59ということで、何個の安いんだろう。タンパク質はやっぱり一番少ないね。 8g1 カップで、そして炭水化物が 20g ということで一番、普通のシリアルに一番近い。だからまあ安いんだろうな。プロテインが少ないからそれ安いだろうからね。というわけで味、こっちがストロベリー、フルーティーとココアということで、じゃあフルーティーいただきましょう。フルーティーっぽいのなかったからな今までな。全部チョコレート系だったんで、ではさすがにこれお腹いっぱいだったけど、お腹いっぱいです。ラストなんで頑張る。ラストなんで頑張ります。よいしょ、これ取れてなかったらもう一回やれって言われてもこれできないぞ今日は。よ3ウィッシュズ、これはプラントベースプロテインね。さあカシゴウと同じ、カシゴウもプラントベースでした。ということでプラントベースって大豆とかね、あとピープロテインといって豆とかね、米、ライスプロテインとかそういうとこだろうな、プラントベースということで、ベジタリアン、いわゆるビーガンの人でも食べれるんだろうなこれな。ではいただきます。なるほど。味は今までのチョコレート系と比べてフレッシュ、新鮮だな。違うから。で味ね、これね、俺は嫌いじゃないけど、これ好み分かれると結構味が強烈です。好み分かれるよねこれね。で甘い。甘さ控えめではない。これはね、いっぱいは食べない。俺は味が結構特徴的だから毎日食べるのはきついかもこれ。これだけど好きな人いるのかな。いるんだろうな。はい、ということで3ウィッシュズ分かれると思う、好みが。特にこのフルーティー味は非常に特徴的な味。なんつったらいいんだろう、表現は難しいけど、俺はちょっと苦手かも。食べれるけど毎日食べたいと思う味じゃないなこれな。6でプロテインがやっぱ含有量が少ないので安いということで5ドル59ということで、この5種類ですね。これ当然もっと種類あるんだろうけど、メジャーなところではあると思う。この間スーパーで、ね、これ以外では多分ハイプロテイン売ってなかったと思うんで、そのスプラウトはね。なのでランキングとしては1位トゥルーリーシリアル、これは間違いなく美味しかったし、プロテインが 18g ということで、これは誰が食べても普通に美味しいと言ってプロテインが補給できるね、トゥルーリープロテインで。2位がマジックスプーン、一番最初に食べたこれね。これも2番目にプロテインの含有量が多いということで、プロテインが 13g、 これはねマジックスプーン2位で、3位が同点で7点でカシゴウ、これはちょっと繊維質が多いカシゴウと、これプラントベースね。でもう一つラブバード、これが7点で同点3位ということで、最後が、残念ながらこの3ウィッシュズということで、これ当然味好みはあるけれども、だけどタンパク質の含有量が一番低かったということで、一応最下位ということにさせていただきましたが、プロテインシリアル、これどうなんだということだけれども、さっきも言ったようにこれをプロテインの要するに主な摂取源にしようとするとちょっと無理があるよね。だからシリアルはシリアルと炭水化物の補給源、当然これ、シュガーが多いと思うのでオフシーズン、いわゆるコンテスト準備する時は食べれないけれども、これだったら食べれるのかな、食べようと思う。これをあえて食べようと思うかわかんないけれども、それだったら普通のオートミールにプロテインパウダーを混ぜた、ソイミルクをかけて食べた方がこれはよっぽどタンパク質も取れるし味も美味しいからね。ただプロテインシリアルが本当に食べたいと、シリアル食べたい、アメリカ人の生活したいという人にはこれがおすすめかな、ということで、アメリカにはこういうのもあるよということでね、これをベースにするのが、子供が例えばいてそんなプロテインとか飲みたくないと
ね、言ってあげたら、これだったら別に普通にシリアルとして食べれるからね、そうだったらいいのかもしれないね。だからもうボディービルダー相手ではないね、これはね。ボディービルダーだったらもっとタンパク質だったら安いオプションがいっぱいあるから。だから一般の人で、より、健康的にということだろうね。ということで、プロテインシリアル味、食べ比べでした。YouTube では私から一方的に皆さんに情報を伝えるというコンテンツですけれども、それを超えて私と皆さんが共に参加するコミュニティがラスベガス筋肉製作所です。参加方法は簡単。このチャンネルのメンバーシップになるというボタンを押します。メンバーシップになるボタンだね。押してメンバー限定の案内からディスコードへ参加します。レベルは2つ。まず1つ目は研究員。コミュニティに参加して毎日のディスカッションに参加できます。そしてもう一つは主任。月1回の主任会議へ参加して私と直接ディスカッションができます。ノーリミット精神の仲間を待っています。Soft means like a ballet. Torso totally bent, so all you're engaging is the glutes. You're gonna make your glutes hit the wall. So you're gonna come up, squeeze both, and you're gonna drop your body, your whole torso going down. You can either have your legs totally bent or you can have your legs totally straight. Hip thruster, you can go from a Smith machine, you can go from a free barbell, and you can go into a dumbbell. I think the weight you want to pretty much focus on to have, I'll go from 5 days of training to 3 days on, 2 days off. And the set range, since I'm in prep mode, is probably 6. Once you finish having the meal, you can immediately go back to drinking. Because if you don't, your food is sitting in a whole thing of water. And that water has... Hey guys, this is my secret to building excellent glutes.